小松さんの聴覚的にいい声はどんな声ですか？やはり低い声でしょうか？僕はですね、確実に低い声ですね。だから声優さんっていう世界に僕がいる中でいい声の人だらけなんですけど、それこそこの方が言うように人それぞれなんだろうなぁと思うし、そういう意味で言うなら僕はちょっと高めの声の方たちを、あ、いいなぁっていう感じにはなかなかなりにくいというか、低くてこうビーンってこう痺れた時に、うわいい声ってなるタイプですね。なのでそれこそね、浜野さんとか増本さんとかですし、どの方の声がいい声かって言われたら、もうね、名前を挙げると早見翔さんの声めちゃくちゃいいですね。まあちょっと反則だと思うんですけどね、そんな名前出すのはもうね、レジェンドクラスというかになるんですけども、直に会ったことがある方の中での話なんですけど、早見さんお会いしたことあるんですけど、やっぱもうテレビから出てくる声と同じなんですけど、やっぱ生で聞くとすげえ感動するというか、うわーなんだこの声みたいな、あと羨ましさもやっぱあるし、こんな声が普通に出てたら俺どうなってたんだろうなみたいなこともあるし、僕としては浜野さんの時も思いましたし、なんかその周りが揺れてるというかビーンと、そうですね。でも低い声の方にもね、いろいろタイプがあると思うんですよね。あのクリアな低い声の方とエッジの効いた低い声というか、僕は低い声のちょいエッジぐらいの声が好きかな、なんて表現したらいい、ウォーム系っていうんですか。直に会ってめっちゃいい声だなと思ったのは、あの内田裕也さんとかもそうですね。内田さんもめちゃくちゃ低いってわけじゃないけど、めっちゃいい声でしたね。グレイズアナトミーとかでご一緒させていただいたんですけど、めちゃくちゃいい声です。